世界中の希望を乗せてこの地球を回ってる今未来の扉を開けるとき悲しみや苦しみやいつの日か喜びに変わるだ変わるだろう。なんだったっけ、ここが外れるな。ビーブビューじゃ信じてる今未来の扉を開けるときかあれぐるぐる回ってるじゃん。もう忘れちまった。はい、おしまい。そうか。